こんにちは。福岡市南区の UA 建設有限会社宮崎と申します。おかげさまで弊社は今年で創業33年目を迎えることができました。これまで私たちは主に取り扱った商品としまして賃貸マンションの新築物件がございます。しかしながらこれからはですね、もっと地域に寄り添った住まいのかかりつけ医のような存在になりたいとの思いからリフォーム・リノベーション事業部 U プラスを立ち上げました。私たちは住まいに関する些細な悩み事でも丁寧に対応しまして地域社会にとってですね欠かせない存在になることを目指してこれからも精進してまいります。今後ともどうぞよろしくお願いいたします。